はい、こんにちは。覆面 YouTuber、タカです。今回、気になる男シリーズ、第35話ですね。第35話。久保さん、よろしくお願いします。さあ、前回の話でですね、すぐ稼げますと、いうキーワード、出てきたんじゃないかなと思うんですね。本当に。このすぐ稼げるっていうキーワードですね。で、これって本当にどれくらいの時間なのってすごく曖昧だよねみたいな話があると思ってて、まあ、その話をしていただいたんですけど、これも自分よく思ってて、この業界というかこのキャッチコピー、世界のキャッチコピー、なんか他の業者さんというか他の方々がこのすぐ稼げますっていうキーワードをよく使ってることに自分も気づいてて、なんでこんなすぐ稼げるって書いてるのかなとはずっと思ってて、なんでそのすぐ稼げるって言い切れるのかなみたいな、もう誰、みんなどの広告とかみんな見てもすぐ稼げますって書いてて、みんな同じようなこの文切り型というか、すぐ稼げます、何日で稼げますみたいな、っていうところをずっと考えてて、これ一体どういうことなんだろうなっていうのをずっと考えてたところで、ちょうど久保さんからその答えみたいなものをいただいたんですけど、考えうるヒントですよね。まあ、それが10秒なのかと、まあ、10日なのかと、10ヶ月なんでしょうかっていうね、そのすぐっていうのは本当にいつなんですかと、すぐというのはいつなんですかと、それは受け取る方と、まあ、広告を書いてる方、それの差ってあるんじゃないのみたいな。じゃあその稼げるっていうのは一体どこの基準を言うのっていうところで、まあ、例えば家族を養うという意味で月収50万、月収100万ですね。まあ、普通のサラリーマンだと月収30万から40万が、まあ、普通の世帯と思うんで、まあ、その後それプラスフリーでやるなら、税金だといろんなものがかかってくるんで、やっぱりこれぐらいは必要だろうと、まあ、これ最低ラインじゃないのっていう話はこの気になる男シリーズでずっと言っていただいたかと思うんですね。月収100万がスタートラインだよっていう。で、久保さんは、まあ、10年がすぐ稼げるっていうのが定義なんだよっていうお話をしてくれました。で、ここでね、でもそれって早くないですかっていう話なんです。でもそれって早くないですかと。10年、すぐ稼げる10年。果たして、そこをどう捉えるのかっていうところですよね。すぐ稼げます。すぐって、大体思いつくのって言ったら、まあ1ヶ月とか、まあ半年とかじゃないですかね。半年とか1年、1年もかけないと思うんですよね。きっと3ヶ月、1、2ヶ月から3ヶ月かなと自分は思ったんですよ。単純にすぐ稼げるっていうのは、まあ、そのすぐっていうところもいくら稼げるっていうところもあんまり考えてもなくて、だいたい3ヶ月ぐらい、3ヶ月ぐらいでできるんじゃないかなみたいないうところで、まあ、10年すぐ稼げますっていうのは定義なんだよって。でもそれって早くないですかっていう話の展開なんですけど、じゃあずっと会社員生活で、この月収100万、月収50万、月収100万、到達することができますかっていうところなんですね。自分が IT エンジニアやってたんですけど、月収50万はまず無理でしたね。まず無理です。100% 無理です。自分がだいたい10年間働いて、まあ、最終的には15年働いたんですけど、月収30、40はいかなかったんですね。まあ、だいたい増やすとしては、残業代で増やすしかなかったので、その月収を増やすため、まあ増やそうとあまり考えてなかったんですけど、ただ残業を100時間やったとき、残業100時間って大体、まあ土日もフルで働いて、平日も大体夜0時ぐらいまで働いて、休日もフルで出て、で大体100時間ちょっと、110時間とか120時間行くんですけど、それで大体35万とかだったんですね。残業を上乗せしても5万とか、6万だったんで、月収30万の、まあ、基本給のベースにですね。
もちろん役職もちょっとありましたけど、それでもやっぱ40いくっつったらこれ、もう無理なんじゃないかと。月収40って数字はもうまず無理だとは思ってて、実はこの月収30をひたすらやり続けるしかなかったと思うんですけど、まあインターネットビジネスをこの始めて、30っていうのは現状じゃない、まあ50とか100とか、まあそれ以上の数字がいくっていうのはもうありありと分かったと。まあそうそうアッパーがあるんだっていうことに気づいて、ああ、世界が違うんだなっていうことは気づいたんですね。じゃあ10年かかる思いで必死こいてやりましょうよと。そしたら半年1年あればね、稼げるんじゃないのと。まあでもこれはその才能ある人、運に恵まれてる人はまあ別なんですけども、その稼ぎたい気持ちがありますって、稼ぎたい気持ちがあるんですって言っても、やっぱそこっていうのは、どうなのみたいな、いうところもあるとは思うんですね。まあ当然だらけちゃうとかね、一生懸命やるとか、その気持ちに、揺れ動きながら、それでも、でもそれっていうのは選択できる幸せがあるんだよっていうところで、もう会社だとこれってだらけちゃうっていうことがないと思うんですよね。まあずっとこのだらけちゃう人生をやっていくと、もういつか這いつくばって生きる人生は、もういつか始まってしまうんですよね。まあ今は大丈夫かもしれないけども。だからそこっていうのは本当に真剣に考えた方がいいんじゃないのと。その選択できることの方が、だらけちゃうことができるっていうのが、まあ、幸せなんじゃないのと。一生懸命やることを本当にできるのはいつまでですかみたいなね、話なんじゃないかなと思うんですけど、まあ、今やらない人は明日はやりますかということで、本当そうなんですよね。まあ、今やらなきゃ明日もやらないし、明後日もやらないんですよね。普通にやらないと思うんですよね、これ。まあ、それはなんか、考えてみればわかるような気がするんですけど、じゃあ来年やりますかとか、5年後やりますかとか、老後にやるんですかとか聞かれても多分ピンとこないんですよね、きっと。多分今日やってなければ、明日もやらない、今やったことを、じゃあ今日なんかやりましたと、じゃあそれをまた明日やりますっていうことしかできないんじゃないかなと思ってて、まあいつ始めるかわからない人、いつ始めるかわからない人、今日始めるかわかんない、明日始めるかわかんない、明後日始めるかわかんないっていう人は、まあいつ月収100万くるかわからないですよっていうのも、これもう本当にわかりやすい表現で、いつがわかんないならいつも来ないっていうね、本当に そのままっていうね。だから本当に今日ちゃんとやったら明日もちゃんとやれるっていう、本当それだけかなと思うんです。まあ YouTube に関して言うなら、今日1本作りました、じゃあ明日も1本作ろうっていうだけなんじゃないかなと思うんですね、これ。その積み重ねがね、月収っていう、月収100万っていう形でね、いずれ訪れるとは思うんですけど、じゃあね、もうこうなってくると、もうやる気が出ないっていうなら、もう言ってましたよね、久保さん。もうやってやる、あ、これやってやんよとは言ってないですけど、記録と勢いとハッタリでもう行くんだってね。まあ自分はそれをね、もうやってやんよってね、そういう、なんかこう、踏ん切りという、諦めの踏ん切りというか、やるぜ、行くぜ、みたいなね、行くぜ、みたいな。で、ハッタリをかませばね、もうやるしかないんだよっていうところでね、ハッタリをかます。これよく、なんか自分が小さい頃の漫画だったのかな、矢沢永吉だったかな、確か、ちょっと名前忘れましたけど、もうこのハッタリだけで生きていくっていう主人公なんですけど、全然実力も何も、実力本当に何もないんだけど、そのやっていくっていう人生、っていうとこなんですけど、どうした？はい、ちょっと途切れてしまったんですけど、どこまで行ってたんでしたっけ？すいません。はったりだけでやりましょうみたいな話してたんでしたっけ？そうですね。はったりをかませばやるしかなくなるということですね。で、そして、その勢いのままですね。その勢いのまま。まあ、いろんなことあると思うんですよ。本当に。いろんなことあると思ってて、なかなかね、スムーズに行くことはないと思うんですね。今もこうやっていろんなことがあって中断したりするんですけど、でももう気力と勢いしかないかなと思ってて、で、ハッタリをね、こうかましていけばね、もうその勢いのままに、まあ、その勢いのままにもう、まあ、もううじうじね、しなくて、もうやるしかなくなるんですよね。今回だって、さっきね、ちょっと途切れたりもしたんですけど、それでももうやり始めたらもうやるしかないと。やるしかなくて、そして最後はね、もう気力で乗り切るしかないんですよね。気力で乗り切る。で、
まあね、悔いが残らない方も自分で選んでいくしかないんですよね、本当に。どんな人生になろうがですね、本当に。だからもう勢いに任せて、じゃあやりきるとは思うんですけど、ただしね、戦略がないとやっぱり苦しいと思うんですよね。いくらできる限り自分が悔いのない方を選ぶんであれば、できる限りうまくいく方法をやっていく必要があるのかなというところで、じゃあ具体的な方法っていうのも久保さんが言ってくれたんで、その方法をちょっと自分なりの解釈を加えながら話していこうかなと思います。では行ってみましょう。まあ、三大欲求を削って時間を捻出せよっていうお話だったんですけどね。まあ、自分も前回はこの空腹で頑張りましょうっていうね、お話したんですけどね。まあ、それにさらに、久保さんからの見解をつけたし、さらにね、いろんなお話をね、してもらったんですけど、まあ、飲み物をちびちびやりながら、飲みながら気合で勝負っていうことでね、空腹でなるべくね、水を飲んだらさらに空腹時間が伸びるよって話もあったと思うんですね。喉の渇きだったり、あとは空腹も水を飲むことで少し和らげることができると思いますので、まあ、その部分をやりながら、まあ、どんどんこうやっていくと、少しでもね、空腹の時間を伸ばしてパフォーマンスを出していくことで集中していくっていうやり方あるよっていうお話をしてくれましたよね。そして今度睡眠の方ですよね。睡眠ダミーを削れと、ダミーを削れ、この削る量ですね、削る量、まあ言うたら30分ぐらい削っても良くないかって話ですよね。30分ぐらい削ってもそんなに影響ないでしょうっていうとこ。だから本当小さなところを削っていく、それを継続的にやっていく、1ヶ月ぐらいやり続けると、もしかしたらその30分ってなくてもすごく頭がね、すっきりしてるかもしれないよっていうところもあったのでね、こういうところもすごく意識してやっていくといいんじゃないかなと思って、自分も一時期は本当に睡眠時間もかなり就寝時間と起床時間とかエクセルにつけてやってたりもしたところがあったりして、こういうところって本当に自分の、ね、肉体なので自分でやっていくしかないのでね、本当にここら辺っていうのも意識次第なんじゃないかなとは思ったりもします。そして性欲の問題ですね。前回自分が性欲のところでうまく表現できなかったところを久保さんが、補完してくれたというか、お話ししてくれたなというところで、この人の付き合いまで拡大解釈しましょうと、本当に、ね、大きく解釈するとね、人と人とのつながりっていうのがね、欲の本当のところになるんで、じゃあそこのところまで話していこうっていうところで、これは本当に自分のところ、自分自身にも言い聞かせながら、ちょっと作ってるところ、作りながらっていうところもあったんですけど、まあ、お家での家族との付き合い方法を考えるということで、ね、家族がいる方になると思うんですけど、自分は特にこの家族との付き合い方法をすごく考えなきゃいけないなということで、このね、平日は時間を縛っていくと、休日も設定するっていうところで、時間の使い方ですよね。特に自分はもう、ね、家で仕事やってるんで、365日24時間いつでも働けると、もちろんその会社員の方でも家に帰ってきてから副業っていう形で作業するとしたら、この時間の使い方、特に家族との兼ね合いっていうのは本当に、難しいのかなと思ってて、だからこそその、まあ、いつでも働ける環境だからこそ、その家族に対してどこの時間を使っていくのかっていうのを本当に考えなきゃいけないし、ここの線引きができないとやっぱりなかなか続けにくいし、時間も確保できないんじゃないかなっていうのは本当に自分もやりながらいつも思っていて、本当にここを主張すべきところは主張していかないと、本当にできるものもできなくなると、せっかくね、家で作業できる環境なのにできなくなると。まあ、確かにこの自分が楽に自由を感じれるのはいいんだけども、本当に会社に出勤しなくていいとか、通勤時間もなくなったり、着替える時間もなくなったり、スーツに着る必要もなかったりね、もういろんな面で自由だしね、まあ、あるんだけども、ただ周りから見たらね、パソコン一台でこう楽な仕事をしてるなとか、まあ、勘違いされることもしばしばというところで、まあ、当然それあるんじゃないかなと思って、そうですよ、ね、だって周りから見たらね、インターネットでなんかパソコンでゲームしてようが、パソコンで必死でキーボード打ってようが、周りから見たら変わんないわけで、それはそのスマホとかも
スマホを他の人がいじってるところを見るはすごく分かってて、普通の人がスマホをいじってるのはなんかゲームしてるかもしれないし、他の人が見たらね、他の人はすごく頑張ってる、なんか、ね、例えば YouTube の明日の動画のネタを探してるかもしれないし、外から見たら分かんないんですよね。まあ、そういう意味で勘違いされるのはまあしょうがないことだし、だからこそその在宅で家族の理解を得るっていうのは非常に難しいし、これっていうのはもしかしたら理解を得ることが難しいし、できないかもしれないんですよね。それっていうのはその毎月毎月しっかりとコンスタントに、入金があって、稼いでいるならばそうなんですけど、そうじゃない場合だとなかなか難しいと思うんですね。結果が目に見えてなければ当然結果でしか人は測れないんで、勘違いされることっていうのはしょうがない、まあ、しょうがないし仕方がないところだからこそ、結果が出てなければね、結果が出てないし、しっかりとしたね、認めてもらえなければその仕事は別に後でもいいでしょうとか言われることはあるでしょうし、旅行中でもできるんでしょうっていうこともね、言われてもしょうがないかなと思って、まあ妙な先入観をね、先入観を持たれて仕事にならなくなるっていうことはしょうがないと思うんですよね。それっていうのは本当にその毎回ね、実績をいつも出せれてね、どうだってね、言えるところを続けていけるっていうところになるまで本当に時間かかるんじゃないかなと思ってて、でそうあの中でもね、まあ、塾生さんサポートをしていかなきゃいけないし、当然ね、その時っていうのは家族の後回しになる。だから理解してもらえることって本当に難しいんじゃないかなと思ってて、だからこそその自由の使い分けが難しいからこそ挫折する人も多いし、ここはね、本当に自分も考えるべきところがある。ところがあって、だからこそというわけじゃないですけど、でもそこでも、稼ぐことを優先するのかと、それでも家族を優先するのか、どっちを優先するのかっていう、この覚悟が必要というところを本当に、この気になる男シリーズではね、すごく考えさせられるところがたくさんあるなと考えていて、稼ぐことがしたいんですかと、家族を優先するんですかと、もちろんどっちも優先だし、バランスを取っていくっていうことが求められるとは思うんですけど、なかなかそう割り切って人生うまくいくっていうのは難しいと思うんですよね。どっちかを優先、局面局面でどっちかを優先しなきゃいけないところがあるとは思うんで、そこってやっぱもう覚悟というか、もう やらなきゃいけないところなんじゃないかなと思ってて、まあ、当然ね、このパソコン一台で仕事をするっていう、はためから見たらすごく気楽そうな道を選んだからこそ、新しい働き方っていうのを学んでいかなきゃいけないのかなと。会社員とも会社に行ってるって非常に分かりやすい構図があって、毎月給料が振り込まれるってね、本当にもう分かりやすい働き方なんですけど、でもそうじゃないと、そういう働き方じゃなくて、自分の新しい働き方をしたいんだっていうんであれば、その働き方も学んでいかなきゃいけないと。当然ね、家族の理解を得ることは難しいかもしれないし、そこをね、理解してもらうまでに時間かかるかもしれないんだけど、そこをやっぱり自分がやりたいことをやるためにやっていく。もう覚悟、これも一つの覚悟なんじゃないかなと思うし、そこはね、どうにかしてあとはフォローアップしていくしかないとは思っているので、本当にそこっていうのは、新しい働き方、新しい考え方、新しいやり方を自分で模索してやっていくっていうことが本当に大事なんじゃないかなと、このスライドを作りながらも本当に思っているところです。そして最後まとめになっていくんですけども、もう気力があるうち、思いが強いうち、体が動くうちですよね、本当に。その時にやっていく。もちろん、この最後の話で言うとね、家族の理解が求められないと、やっぱりなかなかね、作業時間優先できなかったり、当然家の中がね、雰囲気が悪ければ、こういう情報発信で言うとなかなか自分の気持ちが乗ってこなかったりもして、難しい面もあるとは思うんですけど、それでもやっぱり思いが強いうちにはやっていかなきゃいけないかなと思ってて、で冒頭に久保さんからお話があった、この菅総理ですね、菅総理が安倍さんをね、総理に説得した話っていうところを冒頭で言っていたところがあって、まあ、そこが最初に生きてくるんじゃ、この話の冒頭になぜしたかっていう話が生きてくるんじゃないかなと思ってて、まあ、国葬の話を少し引用させてもらうんですけど、まあ、菅総理がね、安倍さんに、まあ、この人こそはいつか総理になる人だと、総理にならねばならない人と確信したと言ってましたと。
そして、続いてですね、私が生涯誇りとするのはこの確信、この確信において一度として揺らがなかったことでありますと言っていたところですよね。それを言い換えるとですね、本当に自分がネットで、インターネットからね、お金を稼いでいくっていうところ、そこに揺らぎが発生しちゃったら、やっぱりどうしても家族を優先しなきゃいけないのかなと。もちろん優先することは大事ですけど、その線引きっていうところが曖昧になって、いろいろ崩れてきてしまう。さらに続けるんですけど、私は一生懸命あなたを口説きましたと。これは菅総理が安倍総理大臣に、安倍総理を推したところですけどね、これも本当に話がすごく分かりやすくて、そしてそれが使命だと思ったからですと。本当にその自分がそうだと思ったからこそ口説いたと、いうところですよね。ここってすごくなんか感じるところがあるなと。自分がもうこれはやるべきことだと感じたからやってる、だからこそやったと。そして、私はこれ菅総理ですよね。菅さんが、生涯最大の達成として、まあ、いつまでも誇らしく思うであろうと思いますっていうところで、締めていたんですけど、本当にその自分がやりたいこと、やるべきこと、まあ、お金を稼ぐっていうところでいうところ、インターネットでお金を稼ぐっていうことは本当に特殊で、なかなか人から見たらわからないところっていうのは多分にあるかなと思うんですけど、それをね、使命だと感じて、自分はやらなければいけないんだって感じたのであれば、やっぱりその誰かをこう説得するというか、まあ、説得できなければね、説得するまでやっていくというか、すごくそこっていうのは大変なところなんじゃないかなと思うんですけど、ただね、それをね、生涯誇らしく思えることかっていうところまで考え抜いたならば、まあ、やるべきなのかなと思うんですね。そして、これは TPP 戦略のところの話のところだったんですけど、私はできれば時間をかけた方がいいという立場でしたと菅総理大臣言ってたんですけどね。でもこう安倍総理ですね、でも安倍総理はタイミングを失ってはならないと、やるなら早い方がいいということを言っていたと。そして、どちらが正しかったかはもはや歴史が証明済みだと言っていましたよね。前進してこそ活路が開けると思っていたのでしょうという締めくくりだったんですけれども、まあ、そこからこういうところをこう聞いていくと、まあ、自分のパフォーマンスが出せる最高はいつなんだろうかと、いつ自分が油が乗ってる時期なんだろうかと、特にスポーツ選手だと、いつね、自分の現役時代が一番油が乗ってる時期っていうとこかっていうのは意識すべきところで、だからこそその短いプロスポーツ選手の時間の中で、やるべきことをやってやりきるというところが大事なのかなっていうのはよくプロスポーツ選手言ってると思うんですけど、本当に自分のパフォーマンスが出せる最高はいつなのかなっていうところ、この世の中を切り開いておく男、この何でしょう、前進してこそ活路が開ける、だからこそその自分のパフォーマンスを出せる最高がいつか、そしてこの世の中のね、切り開いていく男の考え方、つまりこのまあ安倍総理とかね、そういう偉人なんていうんですかね、人生を世の中をね、切り開く男から学ぶっていうのはね、やっぱり自分の人生、自分の家族の、自分の人生を経営する、まあ、家族を持つ人間としてですね、やっぱりそういうところをか、そういうところにも通じるんじゃないかと。だからこそその学んでいくことがたくさんあるのかなっていうところで、今回終わろうかなと思うんですけど、本当にこの国葬、今回の国葬の菅総理のメッセージから、そしてさらにそこから飛躍してですね、家族との付き合い、そして自分がネット、インターネットでお金を稼ぐことに対してどういう思いでやっていくのか、そういうところを深く考えるに至ったところではありましたね。そして今回話の途中で、まあ、当然ながらいろんなことが起きるんで中断することもあったんですけどね、それでもこうやりきる、やっていく、どんなことがあってもやっていくんだっていう強い思いっていうのがあればきっとやりきれるんじゃないかなというところでね、今回覆面 YouTuber 高がねお送りしましたというところで終わろうかと思います。本当にありがとうございました。そして、父さん、次回もよろしくお願いします。はい、ありがとうございました。